今回はいよいよ油の出方によってベイトが何かっていう判断をした上で、じゃあどんなルアーをチョイスして操作していくかというお話をしていきます。まずはどう攻略していくか、アプローチの仕方とかルアーを入れる場所とか、そんなことをお話ししていこうと思います。まず一番上、完全にベイトボールを固めてて一箇所でマグロが捕食している場合、船で近づいてきてマグロがわっしょいわっしょいと盛り上がっている場所があります。この時にナブラのど真ん中、ここにルアーを入れたい気持ちになるんですけど、これは絶対にやめてください。なぜかっていうと、マグロって大きな魚です。スピードも速いんです。おそらくここにルアー入ったら絶対にマグロは食ってきます。ただし1匹じゃないので、マグロ山ほどいるので、マグロがヒットしてテンションが張ったラインが他のマグロにバンバン当たります。それによって P ライン、メインラインが高確率で切られます。なので投げる場所っていうのはこの真ん中が一番まずいです。できればこういう縁ギリギリを狙うということ、これがマグロのナブラに対するアプローチの基本です。まずは絶対ど真ん中に投げないこと。次にサバ類とか、ソウダガツオとか移動が速い散髪のナブラ、マグロの捕食がこうパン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 ドカンドカンドカンと上がっていく中で、どの方向に魚が向いているかをまずは冷静に見定めます。その上でこのナブラの進行方向の鼻先ぐらい、このエリアに落としてあげるのが最も魚をバイトさせやすいです。通過していった後ろに投げてもほとんどバイトしてこないので、である程度一定方向の結構向きにナブラが動いていくので、その動きをよく見ながらその先頭方向に向かって投げる、これがまず基本です。特にこの、スピードが速いベイトなので、思ってる以上に魚の動きって速いんですよ。なのでナブラだと思ってここに投げちゃったら、もうルアーがピューといって着水する頃にはスーッといっちゃってるので、前を狙っていくイメージにしてください。これがサバとかソウダガツオの時ですね。次にこの高速で移動する大型のベイト、トビウオとかサンマとかシイラの時この時はもうナブラを見て、でそこにこう冷静に行けっていう感じで投げるチャンスって実はほとんどない。ベイトがもうあっという間に移動していくので、その時に大事なのは、その逃げていく先頭を狙ってルアーを投げると、ちょうど真後ろぐらいにルアーが落ちます。ここにこのベイトを追っかけてたマグロたちがすぐ後ろにいるので、ここにルアーがドボーンと着水したらドカンと食うっていうもう一瞬のタイミングの勝負になってきます。と同時に餌がでかいので、食おうとしているマグロたちもものすごい速いスピードで動いてます。なのでもう魚ベイトがいっちゃったと思っても、ルアーを派手にドボーンと落としてあげると、そこに向かって飛んできて食うことが結構多くあります。なのでこの高速で動いて散髪でもドッカンドッカンやってる時は、決して投げ遅れたと思っても諦めないでルアーを投げてください。以上が実際のルアーをどこにどう入れるかっていうアプローチのお話になります。アプローチの仕方をお話ししたところで、いよいよ今度はルアーの選択です。まず一番上の比較的泳力が高くない
ベイトボールをしっかり囲めてるっていう状況であれば、もうズバリ3つ、フローティングのポッパー、ペンシル、それからシンキングペンシル、このシンキングペンシルも、水平に落ちていくタイプを選びます。でこの3本あればほぼほぼこのベイトボールのね、この密集パターンは通用します。あとはこれそれぞれのサイズをね、例えばこの14センチを18センチにしてみたりとか、この18センチを20センチにしてみたりとか、サイズを変えることはあっても基本的にはこれぐらいのサイズをメインに使ってます。僕の基本的なアプローチはベイトが小さくても大きいルアーを使ってます。その意図は飛距離が伸びるからつけれる針も大きくなる、いいことしかないんですよね。やっぱり小さいルアーだと小さい針でフックアウトも増える。だけどなるべく大きいルアーで大きい針だったらフックアウトも減るし、ルアーも届きそうにないところまで飛んでってくれるので、なので僕はカタクチイワシのパターン、いわゆるベイトボールパターンでもだいたい18センチから大きいと20センチ大きめのルアーを投げます。魚は水中からこのルアーを見てます。このルアーが水面に横に浮いたらこの餌の長さ全部が出てしまいますよね。これは今食ってる餌とは違う餌って認識されるかもしれません。だけど垂直に浮くタイプの大きなルアーを使えば、下から見ている魚はこの本当の長さを判断できてないんですよ。でそうじゃない時、ちゃんと水面で捕食している時はこのフローティングペンシルにしろフローティングポッパーにしろナブラの際に投げ入れたらドボーンと落ちたルアーがそこでプカップカってずっとしばらく上下にこう浮き沈みを繰り返しながら、でショックリーダーがついているのでこうローリングをしながら浮いてます。それは下から見たマグロ類からは食いやすい餌という波動を出していることになります。でこれがじゃあ5秒待って10秒待って出るのっていうぐらい待ったところでマグロがパクーンと持っていくことをもう何十回も経験しているので、これはもう僕の多分1年間に釣るマグロの半分以上はこの放置をしている状態でマグロに口を使わしているので、もう絶対魚が見破れない動きだっていうことに僕は自信持ってます。じゃあどんな時にシンキングペンシル沈下系を使うのかって言ったら、ベイトボールは水面まで押し上げられているのにマグロが水面に出て捕食をしてないっていう時です。もう真っ黒になってカタクチイワシがこうトルネードを巻いているのが見える。でその周りで、偏光サングラス越しにキハダマグロがギラッギラって捕食しているのも見えるけど水面を割らない時、その時だけがこの沈下系の出番です。このベイトボールの際に投げてそのままわずかなテンションだけでこうイラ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 と落としていると突然ロッドがツンと持ってかれるので、それがヒットの合図になります。続いて、この移動が速い散髪のボイルの時、サバ類だったりソーダガツオだった場合、この時はベイトの移動も速いし、それなりに下で捕食しているマグロたちのスピードも速いんですね。ということはルアーの着水音に対する反応もすごくいいんですよ。なのでサイズはこのベイトに合わせながらも、この垂直に立った時にこのベイトのサイズに似通っているように錯覚するかなという。だから18センチからもう20センチを超えて22、3センチぐらいまでのフローティングのポッパーかペンシルを使います。で投げるところは説明した通りにこの散発的なボイルの先頭に投げるんですけど、この上のベイトボールパターンでもそうでしたけど、ドボーンと落ちたルアーをそのままでこう浮かしておきます。着水音が他の魚の捕食音ということになっているので、そこに向かって飛んでくるんですね。長い時はこのナブラのスピードにもよりけりですけど、もう15秒とか20秒とか放置していくのはこれ当たり前なので、
それぐらい待ってから突然バカーンと食われることも多々あります。ただ回収中の泡引いてるやつだけは食われる時があります、のでその回収は絶対に気を抜かないでください。食わなかったって回収中って横向いてたらドーンってことあるので、魚が早く泳いでる時こそ早い回収ってことは一瞬同調したりするので、そこは気を抜かずにちゃんとルアーを回収して見ていってください。じゃあ最後、高速のしかも餌がでかい時、ここについては飛び魚の時だけちょっと変わった、ルアーの操作をします。もう飛び魚がブワーッと逃げて水柱が上がって、それがある程度狭いエリアで起こってるんだったら、そのエリアにルアーを投げて、でルアーがプカッと浮いた瞬間ぐらいでもう食ってきます。もうドストライクに入った時はね。でもそうじゃない時はあえてフローティングのダイビングペンシル、これを着水と同時にそのまますぐにロッドを立てて高速でリーリングします。でそれはどんな状態を作るかというと、この水面をこのルアーがダーッと引っ張られるっていうね、飛び魚が水面を飛び立つ直前のこの下から見た時の水の跡を残すんです。20メートルぐらいバーッと高速で棒引きして、で止めた瞬間にドカーンと食われることがかなり多いです。なので飛び魚の時はその棒引きっていうアクションも引き出しの一つになっているっていうことを覚えておいてください。あとはサンマとかシイラ、ここについてはとにかくポッパーでもペンシルでも僕はいいと思います。でっかいルアー、シルエットがでっかいルアーを投げます。もうシイラパターンなんかはシイラが追われた、食われた、間に合わなかったって思っても、そこに船をつけてからもうシーンとなっているところにドボーンと落とすと、マグロがまた飛んできてドカーンと食います。特にシイラパターンはシイラが消えても捕食したがっているマグロは下にたくさんいるので、もう僕はそれで結構いい思いしているので、ぜひ覚えておいてください。で今お話ししたそのルアーの選択っていうのも、これはもうそのキハダマグロとかクロマグロとかっていうマグロの種類によって変えることはほぼないです。もうどちらのマグロでも捕食しているベイト、そこに照準を合わせていくので、特に意識することは必要ないです。今回のこのナブラ打ちのパターン、そのアプローチについて僕なりの極意をお話しさせていただきました。という僕ももういろんな人の話を聞きながら参考にさせていただいて今があります。だから今これを見ている皆さんも僕のこの極意を参考にしていただいて、さらに高みを目指して感動の一匹を手にしてください。